どうですか、あの大丈夫ですか、喉を潤さなくて。いやー、もうこの浅井さんのこと言い出すと、もうね、僕ね、なんともこの力がね、このいよいよ湧き上がってくるのね。やっぱりこの間を攻めるってことはね、あの正しい力湧いてくるんですよ。すごいですよ。相続のすじめ、これは今度全部5章ですね。相と続ということがどれほど大事か、大乗人様がもう750年前にちゃんと言われてて、皆さんは一回とも聞いたことない御所ですよ。さっきの情報操作されてる、この弾かれた大乗人がいらっしゃって、いかにも浅井さんがっていうこの構図の中で、皆さん方はここでごまかされて、浅井さんが弾いた御所一切読んでない、これなんですね。旦那と死と思い合わぬ祈りは水の上に火をたくがん落とし。旦那っていうのは在家ってことね。で、死っていうのは大乗人が御所で、死って書いてある、旦那と書いてあって死って書いてあるのは間違いなく御僧侶の御僧侶のこと言ってるね。そうすると在家と御僧侶、大乗人様の直弟子である御孫子御僧侶と思いが合わない祈りは水の上に火をたくがん落とし、何にも叶いませんよって言ってるんです。不毛ですよって言ってるね。だから検証会員の祈りなんて間の通力はあっても本当の祈りは叶わないんですよ。根本的な幸せな人いないもん、検証会員に。みんな貧相貧乏、まあ 99% そんなのじゃない、ごくごく稀にもともと医者であったとかもともと弁護士だったって人がたまにいるかもしらんけど、ほとんどの人はもう貧相で貧乏で、なんか怒りっぽくて、なんか人間性がこのなんかこの歪んでるっていうかね、いびつ、トゲトゲしててって。本当の仏法っていうのはそうならないからね。あの釈尊、教主釈尊の出世の本願は人の振る舞いにて将来けるぞって。人の振る舞いの中に正しい仏法をやってる姿が自然に現れてくるもんだよと、にじみ出てくるもんだよと。それは慈悲ですよ。慈悲であり思いやりであり、なんだ、誠実誠意でありね、あるいは努力希望やる気、そういうその人間のこの善なる部分、それがこの溢れ出るようにどんどんこう大きく現れてくるっていうのが、それが本当の三大法大乗の仏法を唱えた者の人生ですよね。でそこに自然にやっぱり福徳が増してくるから、身に書店が当然そこに呼応して、正直の天には、正直者の頂には書店が住む。不正直、検証会の人は心根は正直でもやってる仏法が不正直だから、書店がその神戸にとっついてこない、あの看護してこないんだよね。でも本物の三大秘宝をさっき言った筋目がきっちりできる、ちゃんとご住職がいらっしゃって、この旦那と死と思いが合う、いないんだから会いようがないですよ。ご受戒もない、受戒がないなんてのは本当仏教じゃないんだからね。受戒がない、大乗人の時代から受戒があったんだ、ちゃんと戒もありますよ。今人より仏心に至るまで二前釈門の邪衆邪士の邪義を捨てて、法華本門のなんとか、坊三坊会を守るや、保ち立て祭りやいなや、保ち立て祭るべしって、それがずっと続いてるよね、大乗人の時代の御所に。今の御受戒門とほとんど同じです。あんななんか入信権行だなんて連れてこられて、ナムナムちょっとやって方便寺掛けやって、で入信カードに記入する、そんないい加減な仏教なんてないんですよ。もっと厳格なんだよ仏教って。戒定慧って、この戒定慧の三学にのっとって、我々は仏様の知恵ちゃんと受戒を受けて、仏様しかもちゃんとした戒壇でね、だからお寺で受けなきゃダメなの。ちゃんと正当なご本尊の御前で、その御前で芸家様が直に書写されたご本尊の御前で、芸家様がちゃんと免許を与えたご住職、今朝衣によっての方によって戒を受ける。そのことによって初めて師弟の関係がずっとつながる、
ここも綺麗に落ちてなってんじゃん。弟子がいて、弟子っていうか旦那がいて、それが新しい人を連れてきました。で、会をする会士はご発出承認芸家から免許を被った方しかできないですからね。でその場所はどっかったら、紛れもなくご発出承認芸家が代々の歴代のご発出承認芸家が所属されたそのご本尊の御前で受戒を受ける、受戒するから、初めて見事それがこうずっと大乗の名前きちっと通じてるから、だから発水が流れ通うわけよ。それを何度かの会館連れてって、ああ、偽本尊の日府商人の偽本尊の前でこんなナムナムして、同志はそこの財家、どっかの財家で、そんなんで、こんなんでね、あの大乗人のその瞬間なる仏教のね、正しい道筋が通ってくるわけがないんです。だからこのまずここでも、ここも反して、旦那と死と思い合わぬ祈りは水の上に火をたくなごとし、検証会員には全く正当な功徳は絶対に出ないっていう文章はここでも言える。それから